スタートボタンをクリックし、コントロールパネルをクリックします。ユーザーアカウントと家族のための安全設定をクリックし、名前を変更したいユーザーアカウントを選択します。アカウント名の変更を選択し、新しいアカウント名を入力後、名前の変更をクリックします。アカウント名が変更されました。